出来咯，带着你的战利品回家。来，我们今天请。好，那还有什么要介绍的呢？还是我们请松春小姐来跟大家介绍一下。嗨，私はですね、まずあだ名がリンゴなので。リンゴジュースを選びました。因为我是苹果公主，所以我就先选了一瓶苹果汁。好。チョコレート。他一定会买巧克力。海外のあのコンビニに行くの大好きなんですけど、コンビニに行ったら絶対あのカップラーメンは絶対買います。泡面。到国外的，就是日本以外的国家的话，他一定都会看泡面。团员有没有托你们买什么东西？メンバーから頼まれたことありますか？何か買ってって言われたものあります？他のメンバー。メンバーがすごいチョコレート、その日本に売ってないチョコレートで好きなやつがあって、それは毎回海外に行くたびにお願いって言われます。有一些巧克力就是比较特别，然后他们如果去国外工作的话，其他的成员都会请他们带。またあのライブとかでも来れたらいいなって思ってるので、台湾のファンの皆さんには待っててほしいなと思います。他们希望接下来有机会可以在台湾开演唱会，大家要等我们哦。